こんにちは、佐々木です。本日はメルカリ、初心者が1万円稼ぐコツ、初心者が1万円稼ぐ手順を大公開します、というテーマについてお伝えします。それでは早速いってみましょう。はい。この動画ですね、初心者の方が1万円を楽に、ね、稼ぐ方をぜひね、紹介させていただきます。はい。こちらですね。はい。で、これ実際ですね、私がやってきた方法なんですけど、ぜひね、これでしたら100%稼ぎますので、ぜひね、紹介させていただきます。はい。まずですね、一番なんですけど、自宅のいらないものなんですけど、まあ、CD とか家電ですね。まあ、洋服とか、お財布とか何でもいいんですけど、特にですね、家電ですね。家電がよく売れます。で、実際私もですね、昔CD コンポとかね、CD プレイヤーとかいろいろあるんですけど、サクッとなくなりますね。はい。で、CD プレイヤーなんて来ると、今現時点で売ってないので、まあ、かなり高く今後で売るかと思います。はい。ぜひね、まあ、洋服でも何でもいいので、いらない商品ありましたら、ぜひね、売っていただければいいかと思います。はい。で、次2番なんですけど、商品売れてしまったら利益出た。そう、どうしたらいいかって話になってくるんですね。そしたらですね、こっちですね、メルカリやフークラクマなどで売れてる商品をぜひね、リサーチですね。リサーチをして、商品をね、購入して売っていただければいいかと思います。で、これ方法なんですけど、まあ、簡単にします。例えばですね、まあ、家電はちょっと高いので、ファッションでしたら、例えば洋服とかね、何でもいいんですけど、お財布でも何でもいいです。で、それをですね、ぜひ調べて、まあ、Amazon のどこでもいいです。調べてね、で、差額のある商品が絶対あるんですよ。たくさん出してる人いますので、もうメルカリとか。それをね、調べて、商品を仕入れて、ね、売っていただければ100%利益出ます。はい。で、やっぱりですね、メルカリがですね、一番ですね、集客力も圧倒的に高いので、ぜひね、メルカリをね、利用していただければいいかと思います。はい。ですが、メルカリが今ですね、アカウント削除のも多いですね、かなり厳しいので、ぜひね、注意してね、メルカリの規約を守ってね、売っていただければいいかと思います。はい。で、3位ですね、余裕ができた方、もうお金、もう10万円貯まりましたってしたら、ぜひね、やってほしいのはですね、中古品商品ですね。言葉の壁に今問題ないので、ぜひね、中古から商品仕入れて売っていただければですね、まあその商品がね、利益、まあ商品によるんですけど、うまくいけばね、利益10倍とかになりますので、ぜひね、やっていただければね、問題ないですよ。ぜひね、試してみてください。はい。はい、LINE 登録お願いします。LINE としていただきますと、30分無料コンサル、10万円稼げるマル秘マニュアル、プレゼンします。ニックネームがスタンプお願いします。あと、YouTube から質問一切受け付けてません。ラインアット登録によろしくお願いします。本日は、それを見ていただきありがとうございます。番組登録お待ちします。よろしくお願いします。ありがとうございました。